おいすー、ケネです。月日は流れ、今日は月曜日。ハロウィンチケット特別ガチャイベントも残すところあと1日となりました。名残惜しいですね。そしてね、僕ふと思っちゃったんですよ。無料ガチャパールガチャよりいいんじゃねって思いませんか？そう思いませんか？僕は思っちゃったんですよ。で、今回はそれを証明するために、苦労話に残るサイ&コーナーハロウィン特別無料ガチャを200連。パールガチャであるハロウィンガチャを200連やって出たものを比較していきたいと思います。果たしてどちらがうまいのか、それでは早速、行ってみよう！まずは我らのガチャ、ハロウィン特別無料ガチャ、こちらもね200連やっていこうと思うんですけども、アイテムのバッグの中身全部ゼロになっちゃっております。で、まあ、チケットだけあると。で、パールバッグの方はこういう感じになってるんですけども、あの集計するのをまとめてやんないとめんどくせえなっていうことで、こちらこんな感じであのスクショ取ってあります。これで最後集計して、次あのハロウィンガチャ200連やって一気にバンドンっつって出す感じでいこうと思います。ということでね、早速やっていきます。まあこれ皆さんご存知の通り、いろいろ出ますよね。光らなくても3世代ペットとか出るってことなんですけども、今回ガチャ合計で400やっていくことになるので、結構パッパッパという感じでいこうと思います。ということで早速いっちゃうぜ。テケテケテケー、はい、来ました、2回光ってく。さあどうだ、シマックスか、ゴクグラニルやったぜ。はい、錬金石箱。素晴らしいね。伝説剥製。素晴らしいね。やべえ、無料、本当に。霊薬。霊薬もね、個人的には嬉しいんですけど。アセントプラスも嬉しいし。はい、来た、新惑星箱。最高。あ、この何も光らないパターンも。ペット出るか？ペット、ペット、ペット。ペット。ペット出ない。あ、いいですよ。まだあるからね。いいよ、いいよ。光らなくてもいいよ。伝説惑星嬉しいね。普通に嬉しいね。めっちゃ出るな、伝説惑星。おい。おい、おい、おい、ペット来い、ペット来い、三世代ペット。ペット来ない。あ、光りました。いいよ。何が来るか。島か？うっし。うっし、島、よし。超嬉しい、島。あ、一回光ってく。伝説惑星。伝説惑星いいね。あ、三世代ペット来た。お、新惑星来た！やば。やべえだろ、無料ガチャ。なんなんだ、このガチャ、マジで。普通のガチャより楽しいぞ、これ。あー。これね、今まで散々たくさんのガチャを回してきた、まあ、ガチャソムリエケロ編だから言えることかもしれないんですけど、あのね、人の金で焼肉食うのうまい理論、これ。あの、無料でガチャをやるっていうの気持ちよさが半端ねえんすよ、多分これ。プラスでうまい。それがね、このガチャの魅力。うん。そんな気がする。さあ、あと何回だろう？もうわかんなくなってきたな。保有個数10個。あ、じゃああと100連ですね。まだまだあるな。はい、回してく。一回光ってる。サンスラベット来た。おー、いいね。からの、はい、ゴックグルニル、あざっす。ゴックグルニル、あざっす。さあ、これで三世代ペット、お、来たー、あちー。三世代ペット率あちー、マジで。おお、来てる。錬金石箱。いいねー。いや、すごくいい。すごくいい。すごくいいしか言えん。ごくグルニル。いいねー。はい、これで、残り、あと、これ含め、60回。サンスラペット来るか？来ない。けどね、伝説アクセは嬉しい。はい。聖魂がね、やっぱし欲しいですからね。二世代ペット出た。お、二世代ペット2体。伝説アクセ。なるほど。これで、あと2回か。お、2回光ってる。1個目は？はい、新惑星、アザース。はい、ゴクグルンで、アザース。一応この光であれか、そうか、新アクス出るかもしれんのか。まあ出ないだろうな。まあ出ないだろうな。はい、ラスト。じゃあこれラストなんでね、せっかくのラストなんで。光は最後に取っておいて、新アクスが出るのか、いきます。
せい、あいしょ、新惑星いただきました。ってことでハロウィン無料ガチャ200連終了しました。中継はしておくので次のガチャいっちゃいましょう。ということで次はハロウィンガチャ200連引いていきたいと思います。アイテムの中身はゼロになっていて、開始時こんな感じになっています。でパールの方がまあ、こんだけ持ってるんですけど、4438するとになると200連したってことなんで、それ目安に分回していきたいと思います。なんかね、いちいち数えてたくないんですよね回してるとき。なのでそれで残量で見ていきたいと思います。じゃあやっていこうかな。よし、早速いきます。いっちゃいます、ガチャいきます。よっしゃい、はい、なるほど。確かね、ハロウィンガチャはこれ光らないとゴミだった気がしますね。これは光らないとゴミだった気がする。おっと、光らないぞ大丈夫かい、大丈夫かい。お、光った。1個だけか。まあ、この1個でボスアクセが出る、ボス出るっていう怖えー、うわ、やばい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 。まあ、企画的には別にこれボス装備出なくていいんですけど、え、やばっ、え、待って、綺麗な爆死するかもしれん。あ、やばい、え、あ、あ、やばいかもしれない。え、やばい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 、え、やばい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 、え、死ぬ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 、やばい、死ぬ。光って光って、あ、オッケーオッケーオッケー、一個だけ、え、え、錬金石箱5個やばい、ゴミすぎる。え、光ってほしい、もうちょっと、もうちょっと光って、ボスボスボス、ボルクスボルクス、ボスじゃない、やばいやばいやだー。え、待って、結構回したよな。結構回したぞ、今もう。ちょ、でも、まあ、10回は行ってないかもしれんけど、やばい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 。なんでこんな光んないの？え？こんなことある？こんなことある？こんなことある？え？マジで言ってる？これで、残りも、でもあと、結構もう少ないっすよ、だいぶ。あ、20個出た。いや、出たけどさ、20個。出たけどさっていう。おーっと、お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 っと、残り5回ぐらいじゃないか、これ、ちょっと。え、残り5回ぐらいじゃないか、多分。これどうだ？お、5個。多分残り5回ぐらいですよ。4、これで、残り4回、光ってないから、まあ、するでしょ？はい。で、10回引いて。やばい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 。ちょっとここで確認。だから残り2回だ。残り2回です。残り2回。光らない。はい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 。はいはいはい。ラスト。ラスト行きたいと思います。頼む、光ってくれ！ゴミすぎゴミすぎ結果の方見ていきたいと思います。ってことで、じゃあ早速、じゃあまずはゴミっぽいハロウィンガチャの方から見ていきますか。まずパールバッグ、さっきボルクス1個だけ出ますよね。ボルクス1個だけ増えてます。助言1が、これが1個で、そして教本か、パッシブ教本っていうのが、これが16、これが、20、16、20と。で、あとは、この通りですね。錬金石箱31、霊薬が17、そして復旧券が、これ5個の束のやつになってるんで、5×19 で95枚ですね。95枚。で、釈迦という交換書とこれ5個の束なので、5×35 で175枚。そして、これが5個の束のポーションなので、5×32 で160。そして、魔力の産物が3500。魔力の精魂が5500。ペットの餌が380。となっております。ちょっと編集の方でこんな感じにまとめました。じゃあ、無料ガチャの方、結果見ていきたいと思います。一応出たものっていうのを一気に画像ベースでバーンって表示させたいと思います。いきます。こちら！ドバーン！はい。
どうですか？こんだけ出てる。パッと見でもういいなってわかると思うんですが、これちょっと僕の方で集計しましたので、文字ベース、今度文字ベースでちょっと見ていきたいと思います。こちら！はい！無料ガチャ圧勝！こんなことあっていいの？ま、このね、無料ガチャ。良かったですね。すごい良かった。この動画を視聴した皆さんもこれね、もうめちゃくちゃ良かったよと、無料ガチャ最高でした。運営さんもう最高最高最高でした。クリスマスもやってくださいっていうことで問い合わせしますか。次も無料ガチャが来ること期待したいですね。ということで動画の内容は終了。ここからは毎日少し強くなるキャラ編毎日ダチョー、イエーイ。ということで今回はこちらヘッド交換、こちらの方を一回やって交換成功させちゃおうぜチャレンジとなります。皆さん準備の方よろしくお願いします。ということで皆さんも無料ガチャ結構分回しててね、ペット出たと思うんでそのペットを合成しちゃいましょうということです。ただね、なんかね、3世代ペットの合成率ちょっと悪くなったって思っちゃうような感じではあるんですけど、でも5世代ペット一発で成功したんで、まあそんなことないのかな。たまたまだったかな。ってことで、じゃあ、そうっすね、僕はじゃあこれつら。これでいこうかなって思います。しかもね、あんまりそんな簡単にペット交換しない方がいいかもなんですけど、ペット収集増えましたよね、そういえば。数。だあのペットたちを買ってから、交換してもいいのかなって思うんで、まあ、そこちょっと今考えてもらって、やってもいいかもしれないですね。はい。ってことで、まあ、そしたら、そろそろやっていきたいと思うので、皆さん準備の方、よろしいでしょうか？大丈夫でしょうか？いきたいと思います。交換ポチッと押してもらって、実行を押すと。いきます。3、2、1、交換実行！ででん！ダメかー。皆さんはいかがでしたでしょうか？僕の方はガチャもペット交換も失敗ということでね、今回ね、ゴミでしたね。でもね、いいんです。毎日コツコツやっていけば強くなっていくので、いいんです！ということで、皆さんも頑張りましょう。それでは終わらせていただきます。この動画がいいなと思った方は、高評価、チャンネル登録、ぜひよろしくお願いします。そして、火曜日を除く毎日夜9時から12時、YouTube ライブの方で配信しておりますので、遊びに来てください。配信の方では質問受け付けております。お気軽にご質問ください。よろしくお願いします。動画投稿の時間は夜20時を目安に投稿しております。ぜひチェックの方よろしくお願いします。そして火曜日はお休みをいただいております。水曜日、メンテナンスと被った場合は水曜日が休みとなりますのでよろしくお願いします。それではご視聴ありがとうございました。お疲れ様です。